はい、こんにちは、こんばんは。白銀のハドです。今回は超高難易度オンリーワンナンバーワンシャイニースターについて、なんととあるサーバントで簡単に短期攻略できるということで、早速ご紹介していこうかなと思います。どうぞよろしくお願いいたします。で、今回はね、視聴者が教えてくれた情報となっております。教えてくださってありがとうございます。なのでやっていくんですが、まあ短期運用したいということで、まあフレンドのアーラッシュ持ってきましょう。で、パーティー編成なんですが、キングプロテアを運用してぶん殴っていきます。やっていきましょう。でね、今回キングプロテアね、ガチやばい。プロテアちゃんの第一スキルを切れば、なんか知らないけど耐えてくれる、意味わからんっていう感じになります。というので、まあやっていくんですが、まず1ターン目に関して、あ、まず敵のバフから見ていきましょう。バフに関しては HP 回復や非ダメージ発動時に敵単体に低確率で魅了効果付与、ガッツ付与、防具耐性、弱体無効、クリティカル攻撃を受けた時に自身のクリ発生率アップ、防具攻撃を受けた時に自身のチャージを増やすといろいろあります。で、クリティカル攻撃を受けた時に、ウィッシュレジスターで付与された効果を1ターン短縮、防具を受けると3ターン短縮するというスキルを持っております。で、ここに関してなぜか知らないけどね、もうこの第一スキル、プロテアの第一スキルを切ることによって関係ねえよってなります。で、これもう見てもらったらね、わかるかなと思うので、まあ、とりあえず見てもらいます。どんな感じになるのかっていうのはね、もう見るかわらにわかる。 2,3 ターンした後に、あれ？ちょっとおかしいなっていう気持ちになると思います。で、今の HP に関してなんですが、14,000ぐらいなんですけど、それが1回増殖することによって18,000になりました。はい、これ覚えておいてください。で、18,000になったんですけど、まあ2000ダメージぐらいしか食らってないんですよ。ということは、つまりということ、はい、普通にぶん殴っていきます。で、ここをマイティチェーン基本していくんですが、まあクリティカルすればするほど火力が上がってくれるので、マイティチェーンうまいこと活かしてあげると結構いいかなという感じです。で、今体力19,000ぐらいになっているんですが、クリティカルとか食らったとしても17,000です。はい、何？攻撃した？って感じです。これを永遠と続けていけば、今回キングプロテアで簡単に攻略することができるよという感じです。はい、これやばいですね。で、クリティカルの火力も10万ぐらい特攻レースをつけてれば余裕で出てくれるということで、おお、ちょっと意味わからないねっていう感じです。で、体力2万になりました。で、クリティカルの攻撃全部来るんですが、1万6000と、あ、そんなダメージ食らわないねっていう感じなんで、特に気にする必要っていうのはないかなと思います。で、そのままクリティカルでぶん殴っていくんですが、クリティカルすればするほど、まあこっちとしてはお得っていう感じなんで、まあある意味あれだね、あのクリ発生率ガンガンアップしていくから、あのそれ解除するスキルとか持ってくると便利かもしれないね。で、ここに対して、まあ1万6000体力があるんで耐えることできるんですが、まあどうせだったらオシリスの尻使ってあげましょう。そして第1スキルですね、これ自身の防具威力、増殖の数が多ければ多いほど防具威力上げてくれるので、まあどうせだったら使ってあげましょう。使ってバスターチェーンとかでいいんじゃないかな。もうここら辺は超適当。ただね、防具の耐性持ってるんでワンチャン耐える可能性っていうのがあるんですが、というか余裕で耐える可能性あるんだけど、まあそうですね、防具自体の火力っていうのはなかなか値段いんで、まあ基本は通常のバスタークリティカルとかで殴ってあげればいいかなと思います。まあある意味あれかな、バスタークリティカル、バスターチェインするために第3スキルは切ってあげるというのでいいんじゃないかなと思います。で、ここに関してなんかシャイニースター打ってくるんですが、まあ無敵張ってるんで関係ありません。はい、無効って感じです。で、そのままいろいろ攻撃食らうんですが、関係ないです。普通に殴っていきましょう。で、今回はとりあえずバスターがなくなった、星がなくなってしまったので、まあクリティカルしたらいいなーっていうことを祈りながら殴ります。あ、
魅了を食らっちゃったーというので、まあ何回か攻撃できない場面っていうのがあったりはするんですが、まあそんなん関係ないです。勝手に宝具最大 HP 上がっていくんで余裕という感じです。で、ここに関して最大 HP アップに関しては10ターンで打つことができるんで、あ、地味に CT が延長されてる？ん？10ターンの間いろいろやっていって3ターンになっている。なんか計算というよりなんか意味わからないことされてるような気がするんですが、まあ気にしないで OK です。気にする必要というものはありません。殴れば OK なんでこう言ってゴリ押していくの良くないなーって個人的に思うんだけど、なんかこうやってゴリ押したら勝手に勝てるんだよねーっていう感じなんで、ちょっとびっくりしております。でどうかなー、まあ最悪ね、今2万3000体力あるんですけど、これに関して最終的にあ、言葉が出てこない、HP が戻ったとしても大丈夫です。なぜかっていうと1万4000この子もともとの体力あるんですが、そこに戻るだけという感じなんで、特に気にする必要っていうのはあんまりないかなと思います。でこれあれか、攻撃がなんか入らなくなったなーって思ったけど、こいつあれだね、特殊耐性アップをしているということで、まあちょっとダメージが入らなくなっております。まあここだけは仕方がないね。特殊耐性アップはね、やっぱシンプルに鬱陶しい感じとなってるんで、この特殊耐性アップを完全的に消した上で、はい、クリティカルでぶん殴っていきましょう。はい、一発12万、いい火力です。でブレイクダウンということで、はい、一ターンの間スタンしてくれました。でここに関して無限増殖が次のターンに終わるっていう感じなんですが、まあ殴れば OK なので殴ります。まあある意味あれだね、攻撃した後魅了が入ってしまうと事故ってしまうんで、コマンドコードに魅了無効とかの霊装をつけてあげると、まあ比較的に楽に攻略できるかなと思います。4万削れたー、完璧です。でここ宝具耐性アップしているので、なんか相手いろいろ攻撃力アップ宝具力アップとかしてきますが、あら、4000程度ですか。あ、どうぞどうぞということで、めっちゃ簡単に耐えることができます。ぶっちゃけね、やってることおかしいなって正直思います。でこの最大 HP アップに関してなんですが、確かこれって俺の記憶が正しければ強化解除されない限り残っていたはずなので、CT 短縮してあげてぶん殴っていきましょう。体力相手170万程度今あるんですが、まあ何とかなるでしょうやべえ、解説という概念を捨ててただただプロテアで殴っているだけっていうシンプルなやつです。はい、ほんと説明する必要っていうのがないので、まあこんな感じで楽に倒せます。はい、もうただただ自分はマイティチェインをするだけの、道具となっておりますので、特に説明する必要はありません。あ、魅了入っちゃったー。まあそういった意味ではやっぱりあれだね、バスターとかに魅了無効のスキルをつけておくっていうのが重要かもしれないです。で次のターンにとりあえず帰ってくるから殴りましょう。ていうかこれあれか、魅了状態になってターン数を1稼げてないことになってるから、なんか2ターンのラグみたいなのがあったってことかな。なんかそんな気にしてきたね。まあそれは置いといて普通に、宝具受けます。はい、4000ぐらいしかダメージ食らってないんで特に大丈夫です。あー、けどちょっとここの1万3000とかになってくると少し気持ち怖いね。気持ち怖いので第一スキル切りましょう気持ち怖いから第一スキルを切れば大丈夫、耐えることができます。次のターンまたね、最大 HP アップしてくれるということで、余裕で耐えることができます。はい、いやー、けどこれ思いついた人天才やね正直フレンドのキングプロテア持っていれば超高難易度かっこわらってすることができるんで、そういった意味ではすごい楽にできるなーって思っております。
まあ、ある意味クリーン発生率アップガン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 打たれたら打たれたらでちょっとめんどくさいからマイティチェインしないっていうのも手段としてありかもね。こういうちょっと HP が1万3000ぐらいの何とも言えないタイミングの時はもしかしたらあれかな、普通に耐久した方がいいかもしれない。ジャッジメントアセスメント NP 減少、あーもうどうぞどうぞ、あの宝具打つイコール耐えることができるんで逆に通常攻撃されない限り耐えるんですよこっちは。わかりますか、攻撃力アップしときましょう。でよくよく考えたら攻撃力アップって打ち6っちゃ打ち6なんでもうガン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 使っていけばよかったね、もったいないことしちゃった。でここでとりあえずクリティカル、はいクリティカルして、おわーしなかったー、わ7万ぐらいの攻撃だったら結構飛ばしてくれるんだけどね、まあなかなかということで。てかプロティア全然 NP 回収してくれねえやんって思ったけど、もしかしてあれなんかあの NP 現象とかついてるっていうぐらいにあの本当に何も見てないんですよ。何も見ないでなんかサクサクっと攻略できるんで本当に楽です。で HP 今6000になっているんですが、が関係ないです、この後最大 HP アップするんでまた1万ぐらいに戻ります。でとりあえず宝具打って80万に戻った、はい10万25万、あと30万削れば OK ということで、どうにかなります。あ今なんかあれだな、増減まであれ上限までいっちゃったかな、最大 HP アップのあのやつが入っていなかったんで、どこだ、あれここの増加のやついろいろあった気がするんだけど、まあいいか。で体力ちょっと減っているんでね、このターン無敵打って、もうここら辺からもう倒しに行きます。バスター9バスターで多分倒せると思う。クリティカルいい火力クリティカルがいい火力というので、はい、こんな感じで皆さんサクッと攻略することが可能となっているんで、もしねプロテアありたい、プレテアね持ってる方はキングプロテア運用してあげるといいんじゃないかなと思います。というかあのアベンジャー持ってきてるせいでさ弱体耐性下がってるからさ、これアベンジャー持ってこなければよかったねって今ふと思いました。うん天然なトロール。以上ということで今回ここで終わりにしたいなと思います。最後まで見てくださった皆さんご視聴ありがとうございました。参考になったよって方はぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。それじゃあバイバイ。Thank you.